はい、今日はこちらについてです。思い出の品です。6年前の西日本豪雨の復旧作業の最中、土砂の中から掘り起こされたもののことです。実は今も持ち主が見つからず保管されているものがあるんですが、その保管終了の期限が迫っているんです。たくさんのぬいぐるみに鍵盤ハーモニカやサッカーボール。2018年の西日本豪雨で被災し、瓦礫や土砂の中から見つけ出された思い出の品です。広島市は持ち主のもとに返したいとの思いで保管してきましたが、今年度末で保管を終えるといいます。おはようございます。おはようございます。すいません、今日はありがとう。担当者に理由を聞きました。お願いします。大きく3つ理由がありまして、1つは保管を続けて5年になるんですけども、経年劣化が進んでいること、あとは継続してずっと周知はしているんですけれども、返却に来られる方が少なくて、返却の見込みがちょっと薄いということと、あとは次の災害に備えてですね、保管スペースの確保の観点から、今回保管を終了することにしております。中でも決定的なのは、取りに来る人がいないことです。ホームページのほか、広報誌や市の公式 SNS でも呼びかけていますが、訪れた人はわずか5人。3年前からは途絶えています。これはスケッチブックですか？そうですね、ちっちゃい子が書いたと思われるスケッチブックです。ちょっと見てみてもいいですか？はい。可愛らしい、綺麗な色合いの絵がありますね。見つかったものは丁寧に洗浄して保管しています。こんなものもありました。大会の受賞メダルです。裏側にお名前もありますけれど。はい、そうですね、名前がついているものもいくつかあるんですけれども、お探している方に取りに来ていただくということにしておりまして、災害時のことをですね、思い出したくない方もたくさんいらっしゃるかなと思いますので、そういった対応をしております。辛い経験は思い出したくない人も。実際に2014年の広島土砂災害の際も、名前の分かる持ち主に案内を出しても訪れた人はいませんでした。現在48点の物品が保管されていますが、これだけではありません。写真です。平成26年の災害の時に、被災者の方からもう少し写真を多く保管して欲しいというふうなお声がありましたので、30年の災害の時にはそういったお声を受けて、なるべく多く写真を発見してですね、保管をしておくように対応いたしました。現在3093枚が保管されています。これまでに被災地に出向いて返却会も4度開催し、1人の持ち主に112枚を返却することができました。実際受け取られた方はどんな風な様子でしたか？そうですね、一つ一つじっくり見られて、とても嬉しそうなご様子でですね、私どもにもありがとうございましたと感謝の気持ちを述べられていらっしゃって、私も大変嬉しい気持ちになりました。しかし保管終了は来月末に迫っています。少しでも持ち主の元に戻るよう、去年7月から市のホームページでも一覧が見られるようになりました。少しでもですね、気になる方がいらっしゃったら気軽にこちらにお問い合わせいただいたりとか、窓口にですね、気軽に来ていただければなと思っています。はい、思い出の品ということですが、森さんいかがですか？
まあ、こうした思い出の品、写真というのは本当それぞれの方、所有されている方にとってその重要度というのは変わってくると思うんですよね。でその中にはやはりその思い出したくないという思いも当然あるでしょうし、それはあの第三者がこうどうこう言えるような問題ではないと思うんですけれども、ただ一点知らずにいるというのはちょっと悲しいですよね。そうですね、あの本当に残り1ヶ月最後のチャンスということになりますから、少しでも多くの人に知ってほしいということでした、はい、さあそして他の自治体ではどういった対応を取っているのかなんですが、熊野町は2019年の追悼式で被災者に説明の上処分したということです。東広島市と坂町では当面保管を続けますが、呉市と海田町では当初から保管をしていません。実は環境省の指針では保管を推奨するんですが、判断各自治体に委ねられていて、処分の判断についても難しいというところなんですね。ただ広島市は来月末に決めたということで、公式 SNS でもこのように呼びかけています。ただですね、写真については直接赴かないとやはり個人情報保護の観点から難しくなっています。ですから気になる方は今出ているこちらの電話番号に問い合わせをしてください。以上、防災プロジェクトでした。